NPO とか非営利団体社会企業の難しさって、ベンチャーキャピタルがない。だから最初の資金調達ができない。で、融資も売り上げも上がってないから受けれない。で、広告費を打てるから。で、広告費を打ったら一定のそのコンバージョンレートが集まるんだけど、ここばっかり集まるのはどうかなと思ってるんで、本当はもっといっぱいいい NPO で可能性がある NPO ある。ここをどうちゃんと、認知を高める、というところを改革すれば、昔よりも寄付を集めやすいし、NPO に就職したいとか働きたい人もいるし、プロボノとか副業もできるじゃないですか。可能性は10年前と比較しても圧倒的にある。